こんにちは、ベノックチャンネルの奥田です。今回のテーマはベノックユーザーがなぜリピートしていくかっていう理由を紹介していきたいと思います。それではどうぞ。ベノックユーザーがリピートで使い続けられるっていう方が多いってお聞きしたんですけども、ここは何かポイントがあるんですか？大きく分けて3つあると思うんですね。1つ目は今までパターを長く使った経験があんまりなくって、ベノックを3年も4年も5年も使ったら違う形が欲しくなって気分をリフレッシュしたい、でもよく入るからベノックで違う形がもう1本欲しいって思われる方、2つ目の方はすぐに2本目を作られる方で、2セット持っておられたり3セット持っておられる方がパターだけ1種類しかないからパターも2セット全く同じの欲しいっていう方、この方はそうですね、月にフィッティングさせていただいたうちお一人ぐらいはすぐに2本目もう1本同じの欲しいって言われる方がいらっしゃいますね。もう一つはこのパターで大満足してるけど次作ったらもっと入るもんできるかって言って来られる方ですね。じゃあ2本目作る時っていうのは1本目が例えばテーブルの大きさの中のエリアでその方がどの範囲に合っているものかっていうのを探すんですけど、1本目がすごくいい状態でここに来られたら今度はこのエリアの中をもっと細分化してもっといいパターどうすればいいかっていうのを同じ時間かけてやるのでより精度が上がるんですよ。最大で5回ぐらいチャレンジさせていただいたお客さんは今回のが一番やっぱりいいわって言ってずっと使い続いてお客様いらっしゃいますね。新しいやつも全く新しいやつじゃなくてもともとあったやつと全く同じやつがいいっていう方もいらっしゃるんですか？そうですね、同じのを2本持っておきたいって方は全く同じものを注文くださいますし、でも大多数の方は新しいベノックでまた自分にぴったり合ったものが欲しいという方の方で多いですね。何年おきとかぐらいに新しいの作った方がいいよってあったりするんですか？それはないですけど、アクセサリーやジュエリーみたいな感覚で一生物を1個持ったら何個も持ちたいっていう欲望が出るんじゃないですかね。作る手があったとしたらどんな気持ちなのかなっていうふうに思ってるんですけど、やはり入るパターをと思って初め来られるんですけど、私も今で言うたらインスタグラムだとかスタートした時はフェイスブック戦略でユーザーになってくださったお客様にフェイスブックで新しい情報発信とかしてたんですけど、新しいものをかっこいいな、これも欲しいなっていうふうに思っていただけるようになったら、そのうちの何割かの人は数年経ったらまた自分に合った別の形のベノックが欲しいと思ってくださるようなファンができるんじゃないかなと。現に20本以上作ってくださってるお客様もいるんですよ。10年間年に2本ずつずっと作ってくださってるお客様もいますし、そういう方っていうのは毎年ベノックに来てパターを作るっていうことが年中行事になっておられますね。ベノックベアいうのを持っておられます。フィーリングはもう常に同じパターを作るんですけど、形違いでお作りするので、パターの底をものすごく来られるんですよ。まっすぐ向くイメージのものはこういうものやから、ラインの入り方はだいたいみんな同じにされるんですけど、そこを豪華絢爛に作られますね。でヘッドカバーもそのデザインに合わせたヘッドカバーをオンリーワンで求められますね。ヘッドカバーの方で普通のパターより高くなったぐらいのものになっちゃいます。外注するんでヘッドカバーは、でパターよりヘッドカバーの方で納期がかかったりします。どんどん作られていくとベノックはとしてもデータが溜まっていくっていうところもあるし、なんかどんどん作りやすくなっていくっていうのがある。その方を一人だけじゃなくて、私がこのオーダーメイドのパターをやろうと思ったきっかけの部分でもあるんですよ。初めの3年はもう本当にもう世の中に内緒でやろうと、例えば毎月30本でも1年に400弱はできるじゃないですか。3年で1000種類のデータを持ってスタートしたら、ベノックと同じようなことをしてオーダーメイドをパターをやろうと思った時に、まず1000個のデータを準備するっていうことが参入障壁になってね、他のメーカーさんがベノックと同じようなオーダーメイドのパターをやりにくい状況をまず築き上げようと、コツコツと1000種類は
作り上げて、そういうふうに思ってスタートしたんですよ。今でしたら月にだいたい60から100ぐらい作るんですよ、データを。年に700から800作るんで、もうそれを12年繰り返してるんですね。さあ12年繰り返してると、初めは4時間かかってた設計も類似商品がたくさんあるので、設計もだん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 スピードアップしますし、よく似たものでしたプログラムも速くなりますし、圧倒的な物量とデータの量とプログラムの量で、今や多分どこのメーカーも追いつけへんぐらいのデータ量になっていると思います。これが同じことをやろうということを企画されたときに、市場のパイとそこに投じるコストを考えたときに、あまりもう魅力のない市場になってるんじゃないかな、同じことをそこで戦おうと思ったとき、とんでもないコストがかかって、その割に市場は小さいと。オーダーメイドパターっていう小さい小さい市場を私は作り上げて、この小さい市場を半分以上ベノック色に染めて、ベノックのフィッティングがオーダーメイドのパターのあり方だっていうようなものを作り上げたら勝ちだと思ってスタートしたんです。ベノックでリピートすることのメリットっていうのをお客さん目線でなんか最後教えてもらってもいいですか。はい、まずリピートする前に、オーダーメイドで作ったパターを年に一度はスタジオに来て、 BPT って呼ばれるアドレスの安定化するレッスンがあるんですよ。それを受けてほしいなと思います。 BPT をすることによって、フィッティングした時のとんでもなくまっすぐ狙ったところに正確なタッチで打てるっていうフィーリングを思い出していただきたいんですね。それをずっと忘れんようになったら、長くベノックを使います。で、長く使ったらより入るものがあるのかなっていうふうに思っていただいた時に、今回このシャフトとか、これ私どもで作ってるカーボンシャフトなんですけど、このカーボンシャフトに変えたらもっと良くなるのかとか、そんな風にして次カーボンシャフトのパターを作りたいだとか、このパターでした素材も世界で最も柔らかい打感の素材なんですよ。特別に鉄鋼メーカーさんに熱間圧延で作ってもらってる材料なんですよ。市場に普通に売ってない材料なんで、こういった材料で作ったパターを一回打ってみたら、ベノックユーザーの方でしたら、あ、カーボンシャフトでこの素材で欲しいなってヒットを持ってくれると思います。やはりあのオーダーメイドやから完璧じゃないか、オーダーメイドのメーカーがより新しいサービス、新しい素材、新しいシャフトなどを開発することによって、よりいいものを手に入れる機会を常に提供していきたいなと思ってますんで、いかがだったでしょうか。今日はベノックユーザーが2本目3本目を買う理由、もっと新しい、今回のこの形が欲しい、あの形が欲しいというような商品を生み出すことによって、2本目3本目のベノックを買っていただけたらなと思っております。このチャンネルではゴルフがどんどん上手くなってもらう秘訣を紹介しております。面白いと思われたら高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。さようなら。